ば、ゴンズイ釣れた。初めてゴンズイ。見てほら、ゴンズイじゃねこれだよな。取ってくれ、取ってくれ、取ってくれ。え、マジで？どこにどこに？背びれ？なんでどっかに？やば。やばくね。ああ、触覚なんかおかしくね。なあ、一回抜けてんな。イエーイ